日本関東地方神奈川県横浜市続木区鈴木区は横浜市を構成する18区の一つ。広北 NT センターを中心とする旧広北区の北西部と旧緑区の北東部からなる。広北 NT センターは横浜市における主要な生活拠点に指定されている。また、農家数では市内18区中最大である。南部の鶴見川沿いを除いて全域が 丘陵地帯であり、起伏はなだらかだが高低差は大きい。東部を第三京浜道路、西部を国道246号、南部を鶴見川と首都高速神奈川7号横浜北西線に囲まれる形になっており、中央部を横浜市営地下鉄が通っている。かつてこの地が鈴木軍の一部であったことから、軍区に際してこの地名が採用された。 続き軍拡張村が横浜市に編入された際に、続き軍は行政上消滅していたが、続きという地名はここにおいて行政区名として復活したと言える。また、町づくりが新しい東地区区という区民の総意で進むことを願う意味も込められている。上位はいずれも随所地名であったが、かつて当地が属していた続き軍という歴史的に由緒。 ある名前を残そう、という思いから、現在の区名が選ばれた。現在の続き区川和町には、旧続き軍役場が置かれ、かつての続き軍の中心地であった。なお、当時の続き軍の範囲は、現在の続き区より大きく、現在の緑区、青葉区、旭区の全域、保土ヶ谷区の西谷町、城星川城、川島町、東川東町、上杉田町、 新井町、今井町、港北区の高田西一丁目の5丁目、高田東一丁目の四丁目、高田町、新吉田東一丁目の5丁目と八丁目、新吉田町、新波町、北新横浜一の二丁目、及び新吉田東六の七丁目と、津島東四丁目、大倉山の各一部、並びに、川崎市安岡の旧柿尾村、旧岡上村の部分が含まれた。 続き区内では住居表示に関する法律に基づく住居表示は実施されておらず、すべて町名と地盤を整理する方法により住所整理が実施されている。町区域設定前の町名東欄で河川がある。町名はその全部、それ以外はその一部である。港北ニュータウン開発前から農業が盛んであるが、現在は駅前や幹線道路沿いに大規模商業施設が、 立ち並んでいる。続き区の歌、夢の続き。ありがとうございます。